杉山健太のバーニングトーク。マイライフショックテレビプロデューサーでパフォーマーの杉山健太です。皆さん、毎日はどうですか？この番組バーニングトークはマイライフショックおよび杉山健太のことを応援してくれたっていう皆さんのツイートでお送りしています。ここ最近はとてもいい天気で、僕の住んでいる地域でも暑くてですね、来週から天気予報では曇りになっていたんですけど、本当に曇りなのか珍しいところがあって、でも雨よりはいいのかなと思っています。毎回のことなんですけど、お知らせですと、僕が書いた書籍、マイアフションっていう辞典と V 辞典という辞典が、Amazon さんなどで発売中です。Amazon さんでは、電子書籍として購入ができます。で、そうと概要欄に書いてあるベースサイトから購入していただければ、僕のサインがついた書籍を郵送でお送りします。ので、ぜひ買っていただければなと思っております。よろしくお願いします。ということで、今回のテーマはですね、最近僕が考えていることについてお話ししたいなと思っています。Facebook とかは、Twitter は、ブログとかでもちょこちょこ共有はさせてもらってるんで、知っている人にはかぶってしまう情報なんですけど、改めて自分の言葉とか声で伝えさせていただきたいなと思います。ですね、一言で言うと、すごく悩んでいますって言っても、マイナスな意味ではなくて、ここからプラスにポジティブに変えていくための、悩む時期なんだかなと自分で、分析していて、人間誰しもバイオリズムって合うと思うんです。いい時もあれば悪い時もあって、悪い時もあるから、とてもいい時があると思っています。で、そうですね、僕がいろいろやりたいことがたくさんありすぎて、自分で自分の首絞めているのかもしれないんですけど、なんだろうね、自分でやりたいことを考えたときに、ラジオとか、動画、ダンスチャンネルとかっていう媒体ツール、YouTube とか、あとはブログとかっていうものが持つ意味とか、その時やる目的だとか、それらを見て
くださっている方にとってどういう影響というか、どういう効果があるのかっていうのを、やっぱもうちょっと噛み砕いて、自分の中で噛み砕いて、分析して、アウトプットを徹底していかないと、いいものにはならないなと思っています。で、もっと深掘りすると、そのパフォーマーとしての次のデータと、障害を持ちながらも経済的事実を目指している次のデータと手がいて、いるんですけど、自分の中で。で、さっき言ったパフォーマーとしての次のデータっていうのは、ある程度自分の中で使われていて、どういうふうなアプローチをしていって、どういうふうなツール、媒体を使えば、どういった効果が与えられるのかっていうのはある程度ですけど見えています。で、一方で、経済的事実を目指している事業データのころだった時に、そもそも論として、本当に経済的事実、ここで経済的事実っていうのは、つまり、今僕は年金手当をいただいて生活してますと。で、それはある意味思った生き方になっちゃうかもしれないですけど、権利として与えていただいたことなので、そこは普通堂々といただいて、自分の生活費だとか活動費に当てています。で、一方で、経済的事実って何だと考えたときに、本来はどんなに重度な障害があっても働きたいとか、仕事をしたいもう同じかって思ったときに、それを具現化できるような制度とか法律、あとは仕組み、システムが社会的に構築されてないといけないと思っています。で、普通の障害を持っている方全員に働いてくださいっていう考えがなくて、選択するしたときに、まで言ってみれば選択する自由度を広げるのが一つで、選択したときに、それを叶えられる具現化できるシステムを構築できるものがないといけないと僕は思っています。で、出会ったときに、今の社会ではそれがなかなか、実現できづらい、二人はできない状況に、あると僕は思っています。で、さっきも言ったように、障害を持っている方みんなが年金手当をもらわないで働いてるという考えではなくて、ただ、
なんだろうな、すごい言い方とか表現が悪くなっちゃうんですけど、障害を持っている方の中でもいろいろな方がいて、自分で、手動の車椅子に乗られていて、自分の排泄、食事、入浴、着替えなどができる障害を持たれている方とか、あとは視覚障害の方とか、聴覚障害の方とか、知的障害の方とか、で、身体障害の中でもこのように、手足が自分で動かせない、自分はある程度言葉で、介助者ヘルパーに対してこうしてほしいっていう思い、考えをアウトプットにする力を持っている人がいるっていうのは状況、今の状況だと思っていて、で、難しいと僕は思っているのが、一つのルールでそういった私というような人たちの思いとか考えを包み込めるとは思ってなくて、なんだろうな、でもある程度のルールっていうのは絶対的に必要だと僕は思うので、とかルールがないと責任とか、だから自由すぎてもそういうとこに帰ってクレートになっちゃうんで、ある程度ルールがあった方がいいと思っていて、その上で僕が自分の尊敬する人から教わったことの一つで、何らかのシステムとか、法律上でもいいですけど、そういったことを一貫するときに、最重度の方を中心にしたものの作り方、法律とか条例とかですよね、っていうのをやっていくことで、軽度の障害を持たれた方でもその作られたシステムに対応できるっていうのを教えてもらったことがあります。で、それは本当に僕はその通りだなっていうと偉そうなんです。本当にでもエレベーターとかエスカレーターを作るときに、その電動車椅子、大きい電動車椅子に乗られた方を中心に設定した方が、ベビーカーをしてるお母さんお父さんとか、荷物をいっぱい持っているかっこいいとかの人とかも使いやすいですし、骨折とか怪我をして階段を登れない人にとっても使いやすいって思っていて、ただ言ってる勘違いしてほしくないとか、その障害者が偉いとかではなくて、みんなにとって使いやすいものを、物理的に使いやすいものとか、社会的システムを作るときに、マイノリティ少数派の人たちの意見を中心にした方がいいよねっていうのが一番皆さんと共有したいことで、なんだか話はまとまってないんですけど、つまり今僕が考えてることとしては、自分の
話を求めると、僕が今行っている活動と表現者としての活動とか活動が一つで、障害を持っている一人の人間としての活動が一つ、その二つが軸にあって、その二つどっちも僕は重要だと思ってますし、どっちかだけをやればいいというわけではないと考えています。で、それを踏まえて、もっと自分で整理して、皆さんに分かりやすい言葉で伝えていく力をつけていかないと、なかなか共感してくれたりとか、応援してくださる方は増えてくれない。だからなっていう悩みを今抱えて、活動していますってことを今回共有したくてお話ししました。すごくまとまってないんですけど、今の僕の考えを今回お話しさせていただきました。それではまた次回、さようなら、バイアンショー、バイバーイ。ご視聴いただきありがとうございました。マイナプションチャンネルは引き続き楽しいコンテンツを作っていきます。高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではマイナプション杉山健太のターニングトーク。